言葉で戦ってください。言葉で、さっきのボディーガード今が出番だよ。言葉で戦ってください。伊原、伊原、相手女の子よ。じゃあ、さあ相手女の子やけ。さあ、こちらの試合も発射で3ターンのビートボックスとなっております。この白い繊維を向こう行っちゃダメよ。じゃんけんぽい。じゃあ、くるみそらさん先行。おお、伊原戻って、伊原戻ってください。伊原ちゃんとして。それでは行きましょう。先攻くるみそら、後攻伊原亮、発射説の3ターン勝負。バナナブレンドビー。伊原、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 お前はアルバイト。伊原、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 お前マジで働けよバカ。伊原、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 お前は食ってろアルフォート。伊原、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 お前近づくなよマジドブス。よ、よ、よ、働けってお前やってんの単なるパパ活。会場固まる、吸ってる赤丸、俺は爆発。こいつのスキルは楽勝、スキル爆笑。炎上ってやつがバックボーン。ラップやる気ねえだろ、歌うなよ。俺は8小節超えるぞ。小説超えてやり込んでる。マイク？ライブ？俺の方が怪物。お前はルールを守られ。ここの神聖の場に来るべきじゃねえ。土俵があんだろ、線があんだろ。世の中の道理に従う？習わなかったか親から。私は親から暴力振られてもちゃんと言うこと聞いてたわボケ。道理？それ本気？お前本気のこと言ったんだろ、オーディション。やる気ない。俺ラップやってる、しっかりラップデビュー、目立つサムネイル。お前見た目ギャグセンス、お口ガムテープ。サムネイル、私ならルッキズムでお前より優勝。目が後ろについてんのか、その辺で売れねえキャッチみたいな見た目して。あー、こんな新鮮なステージ立つんじゃねえよお前みたいな。一眼レフで正面からの図、どっちが綺麗か勝負しようよ。キャッチファッキン、適当にやっていく音のり。こいつ女じゃなくコウモリ、くっそげコオロギ。俺は飛び飛び、そしてノリノリ、楽しむのみ。音の出るゴミ、家に帰れ。お前パパ活、俺逆立つ。でもやっぱ伊原できるようになってる、ね、ラップ以外の部分ができてない。それ以外の部分のスキルをラップに振っちゃってるんじゃないですか。なんでラップやる気ないやつにマイク渡さないかんのんすか。あーなるほどね。でもステージに上がった以上フラットやけん、お前それはダサいぜ。それではそれも踏まえた上で判定いきましょう。成功くるみそら、はい、おうおう、伊原亮、はい、ちょっとくるみそらっぽいけど。じゃあ、ごめんなさい。俺的に今の試合ね、延長なんで。おー !OK。じゃあ DJ で、延長は DJ で8小節2本。伊原ちゃんとやろう、伊原。マイク取ったりすんな、いらんことすんなよ。8小節ちゃんとやろう。延長はちゃんとやろう。それでは白黒はっきりつけましょう。Ready? Fight! よ、マスターの延長。捨てたキックの人形。集まったらヘイト、それすらも活躍に変える。俺炎上万博で全てを背負ってる。ワンパク、ワンパク、ツーパク、伊原亮の大復活。炎上万博、私ならここでエンジョイ、ワンパクしちゃうような感じ。ああ、私炎上上等だって、これは炎上商法だろ。お前後ろのパイナップルヘアにしても目立っちゃしね。だってブサイクなお顔がでかすぎ、髪の毛でもっと隠したら。髪型パイナポー、どこまでもダイナソー。バイク持ち歌いだそう。お前はベタだろ、ベタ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 、気持ち悪いから近寄んなって。お前が近づいてきてどうする。死に滅裂、死に決裂。この人はマジで捕まった方がいいですか。ヘイシリ、女のシリ追っかけてる間にお前知る由もないとこでいろんな人様に迷惑かけてんぞ。気づけボケ、私は25になって、それをやっと気づいたからまだ助かるよ。 25?30 手前でダサいね。終わり。30歳
爆災かかれろお前爆災、俺は楽ない、俺は楽したことがない、ずっとマイク踏んでるライム、目を離せない俺はそういうタイプ。私は言葉でぶっ下げる、まるでライカーカットバス、私なら言葉を書き乱すことなんて知らねえ、お前の頭をマジでバッサス喝殺、私ならかっこいい忍者になれる、あここがレプセン日本だろ、あ私はライカジャパニーズ忍者。聞き取れ、難しい。先行伊原亮、ここくるみそら、まずはくるみそらに1ポイント。さあそれではジャッジの方に行きたいと思います。レディージャッジ、やっ、勝者くるみそら、伊原亮にも大きな拍手。まあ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 、ラップやる気ないやつに負けちゃったんで、もうそうっすね、まあ、言うことないです、はい、ちょっとやめろそれは。あ、伊原くん、伊原くん、ちょっとあの行く前に一言あるんだけど、あの多分勝ってても俺あの延長前のあれでは多分勝っててもやんなかったよ、悪いけど。そうっすよね、うん、あれはやっちゃいけない、ね、もっと上手くなって何人か倒して、ちょっとまああのやらざるを得ないとこまで、これ逃げとかじゃなくて、いや分かってます、やり方やらざる、やらざるを得ないとこまで追い込みます、ちょっと。そうだね、さすがにあれはできないよ俺、はい、すいません。いや、マイクを奪ったことかな、うん、そう、マイク奪ったこと、マイク奪ったこと、スキル面じゃなくて、そこだね、そう、だって余計なこと言うね、さすがにマイク奪ったら何もできないじゃん、それがラップバトルなのに、開始できないってバトルにならないじゃん。まあでもラップやる気ないって言ってたんで、それは俺なんか、いやでもそれはやっちゃいけん、うん、そこはそうだね、常に平等に発言できる場所があってのラップバトルのスタートしてんだから、マジで相手のラップがダサくてマイク奪えよマイク奪えよって客が言ってて奪うんだったら全然いいんだけど、まあバナナ君のビートが気持ちよすぎちゃったってことで。なるほど、すいません、セッションして鍛え直せよ。